はい、黄金世代の鼓動でございます。今日なんですが、クラブのレギュレーション杯終わったんですけども、まあやっぱり幻林が一番大変だったな。やっぱ持ってる持ってないがこんなにねでかい、レギュレーション杯もなかなかないかなと思うんですけども、まあそれはそれでいいんじゃないかなと思う。そういうゲームなのでね、先日ミラティブの模様で、まあ、愚痴って見たっていうのをやらせていただいたんですけども、基本的には愚痴が言いたいわけじゃなくて、まあ、ちょっとみんなでね発散しましょうというところで、本来のねゲームを楽しんでいくというスタンスっていうのは基本守っていきたいなと思いますが、たまにはガス抜きをさせていただければなと思っております。で、今日なんですけれども、先日大学の時代の友達の、ゲームの話をしたんですけど、あのあと、まあ、55のまま技海外のまま進んでたんですけど、なんとダビが取れまして、そこで、この技をこうやって、このフォーメーションをこうやって、これをこうやってやっていくんだよとかってずっと話してたら、なんとゴールドからプラチナに上がれましたというような連絡が来て、すげえ今楽しそうなんで、やっぱりねこうキャラクター取れたりとか勝てるようになっていったりとかして、キャラクターうまく手に入ったりしてる方たちからの視線からしたら、やっぱりああいうネガキャンみたいなのはね面白くないと思うので、なるべくポジティブ思考でやっていけばなと思います。逆にもう少し、やっぱりこの間のその友達の例もそうなんですけど、まだまだ今始めたばっかりの人とかでちょっと話をしてこう組んだら急に強くなるとかっていう人っていうのは結構多いのかなと。中央値よりちょい下かもしれないですけど、めっちゃ大衆的だったりするのかなとちょっと思っちゃいました。いや実はそのデッキってそうやるよりもそのキャラ真ん中にいた方がいいよねみたいな、ライトハイとか結構思ってたんですけど、スパスタとかで試合してる時に普段絶対サイドバックではなくてセンターバックに置いた方が恩恵が大きいキャラクターとかをサイドバックで置いてたりとか、サイドマスターキャラを、まあ、そのキャラの都合の関係で真ん中に置いてたりとか、マッチングしてみるとちゃんと技背負ってんですよね。てかなんで、そのセンターバックとサイドバックが逆になってんのかなとか思ったりとか、お試合をさせていただいた方とかで、もったいないなと思ったのがフランク・デブール、デブールとかを真ん中にして、カルツサイドだったんですよね。カルツがちゃんと S10 かまで上がっててサイドに置いてて、結局カルツを自分だったら真ん中に置いた方がその封印とかセンタリング上げづらくて意識になるし、フランク・デブルに関しては真ん中ブロックもね厳しい読み勝ちがあるわけではないので、このキャラクターフォワード OMF に対してパラメーターは強いっていうところだけなので、やっぱり上越とか逆の方が勝率は高くなるような気も、特にそのやってる人ほど意識しちゃうんで、ビタマッチングとかをカルツとしないと思うんですよね。でもフランク・デブルだったらもうセンタリングポン上げのビタマッチとか全然しちゃってもいいかなと思うんで、その辺の要はビタマッチするしないとかの選択肢とかにも関わってくるんで、そういう意味でキャラクターの配置って改めて大事かなと。でライトハイこれでやったんですけど、まあ一つそのこうでもいいのかなっていう意識があると思うんですが、こうしたかったのはワンツーがないんで高浮き積んでなかったからこうしたかったんですよね。絆17なんですけどクラブで3ちょっと上げたかったんでっていうのがありましたね。クラブで3だけ上げてみたいな感じですね。はい、これでやってました。まあやっぱ止まりますよね、ミカエルに関してはもう完全にバフ要因でやってました。ただ後半になると、まあお相手さんに合わせてなんですけど、ほぼこうなってたかな。今回ライトハイは後半は多分こうとかこうにしてた気がします。はい、浮き玉キャラがそんなにいなかったんでね、これで全然いいかなとか、前からね取りたいっていうのがあったんでこうしたりとか、まあ試合によって違う感じでしたね。プロハイはもう普通にもうオンラインのデッキでやってましたというわけで、なかなかね、まだ3連休もう皆さん、お盆休みなのかな、お盆休みに入ってる方とかはもうどこかね、今年はステイホームであんまり行かないのかな、なかなかね地方に帰りづらいっていうね、実家に帰りづらいとかっていう環境もあるかなと思うので、なんかイベントごとねせっかくなのでやってみたいかなと思うんですけど、結構自分の周りに関しては意外と暦通りでお盆ないですねっていう人たち多くて、あ、そうなんだみたいな。やっぱりゴールデンウィーク中に事前に
休んでしまっている、長かった、ゴールデンウィークが2週間あって夏季休暇が短いみたいな企業シフトの方結構いらっしゃって、意外と暦通りですよみたいな。なんで取引してる方たちからゴールデンウィークの、ね、会社のお休みの情報とかっていうのがよく来るかなと思うんですけども、その方たちからもね、ファックス来なくて通常営業ですみたいな、おおそうなんだみたいな、うちもですみたいな、そんな感じでやってる人たち多いかな今年に関しては。でもね、お子さんいる人とかだと、まあその今年っていうか去年一昨年から始まったね、その有給推奨してね、しっかり取りましょうっていう、ね、働き方改革があるので、まあ、その有給の部分を、お盆休みに当ててる方っていうのも結構多いのかなと思っております。翼の話をしていきたいなと思うんですけども、水曜日からクラブのキャラクターのマーガスとか来るんですけども、それはそれで楽しみにしたいなと思っているんですが、はい、そうなんですよ、今そのシェスターとマーガスが来ると思うんですけど、今収録をしながら何をしてたかっていうと、サムゲタンを煮込んでいる、そんな作業をしています。サムゲタン作ってます。夏なんですけど、ちょっとニンニクでパワーを、ちょっとね、こんな感じで久しぶりに料理動画、サムゲタン大変、ちゃんとニンニクも入れましたし、いろいろ入ってます。で、なんですけども、まあ、シスターとマーガスが来てどうなるかなと楽しみなんですけど、個人的にはシスター、マーガス、ビクトリーノがやっぱり既存で持ってない技とかですね、マーガスとかだったらテクニカルダイビングヘッドより強いヘディングとか、もしくは強パス、力強いパス、ただパスキャラじゃないんで、まあ、ブレーメンコンビとかはね、多分ついてくるかなと思うんですけど、あとシスターに関してはスタックルがみんな欲しくなるタイミングなのかな、うん、ビクトリーノはなんだろうね、ビクトリーノは低空機の S 技、フェスのシュート、うん、パスカ、ハイスピードパスカット、なんだろうな、タックルなのかな、スピード生かすような形なので、これちょっとね、技でも欲しいなとか、そういう風になってくるといいのかなと思ってるんですけど、クラブの力の団結20っていうのが出たので、多分速の20と技のクラブの20っていうのが多分出てくるのかな。そうするとクラブも3カテゴリーでやっていくのかどうかというところなのかなと思うんですけど、まあ、水曜日蓋開いてみてどうなるかなと思うんですが、逆に言うと本当に始めたばっかりの方とか、ガチャうまくいった方たちからの視点からすると、もうトップに一気にね追いつけるチャンス、昔と違ってブラボーもいっぱい手に入りますし、スーパースター4とかね全然目指せるチャンスっていうのはいっぱい広がってるので、そういう意味ではポジティブにやっていきたいなと思います。ちょっとね、ランクもやってても結構マンネリというか、なんとなくこう毎回戦う人同じなんですよ毎回戦う人大体同じなので、そろそろね、新しい方たちがいっぱい入ってきて、なんかお会いしたことないなみたいな人たちとねやれるといいなとは思ってるんですけど、そういう意味ではブラボーが、まあ昔を比べてもブラボーが巻き放題、ブラボーが1個1万円の時代とは違う時代、ガジアブラボー1個1万円でしたからね、本当に他にね付属ありましたけど、今なんかね1万円でね100個くらい買えます、100個50個くらい買えますもんね、好きね、全然変わっちゃいましたね、価値がすごい暴落が。まあ、でも逆に言うと、その今後ね R キャラとか SR キャラっていうのがね、どうなっていくのか、ガチャの中で R キャラのポジションってなんだろうなっていう、 R キャラの中にプレミアの技とかが入ってきて、 R キャラでも欲しいとかがあればいいんですけど、自分からすると R キャラってやめたらいいんじゃないかなとちょっと思って、今夢玉で交換所で技あるじゃないですか、R キャラの枠分ところが S 技 A 技 B 技が入ってて、そこで持ってないやつとか持ってるやつとかがある程度一定の割合で入ってて、技でもいいと思うんですけど、外れ枠で B 技来るとあれですけど、もう技でいいんじゃないかなと。で S 技がたまにその何分の1かで、その通常のピックアップのガチャ以外でなんか面白いものがあって、あ、こっち取れたからいいやみたいな、と運営さん的にも多分技をユーザーに出すこと自体は夢玉の交換所で出してるから、 R キャラのガチャとかキャラクター以外の恩恵があるようなものもあってもいいんじゃないかなとちょっと最近は思いました。はい、というわけでいつもご視聴ありがとうございます。お盆の方はゆっくり休んでください。そして働いている方、コロナに気をつけて、頑張っていきましょう。いつもご視聴ありがとうございます。それではまた。